駅ガチャ解説。本日の駅ガチャは、鬼怒川公園駅。鬼怒川公園駅は東武鬼怒川線の駅。鬼怒川公園駅は下今市、浅草方面、新藤原会津田島方面ともに毎時普通列車は1本走っている。1日に4本特急が走っている。鬼怒川公園駅は2面3線の駅で全ての種別が停車する。この駅は東武特急の止まる駅で最も乗降客数が少ない駅になっている。鬼怒川公園駅のそばには鬼怒川温泉ロープウェイがある。頂上には猿がいるらしい。東京駅から鬼怒川公園駅までは 140km で徒歩で行くと約30時間かかる。鉄道を使うと約8時間かかる。ご視聴ありがとうございました。高評価チャンネル登録よろしくお願いします。